おはようございます。シネマトグラファーの大畑です。今日はダヴィンチリゾルブの色調整、カラーグレーディングのティップスを紹介したいと思います。映像の印象はそのままにコントラストを和らげるソフトクリップという手法です。まずはじめに仕組みの説明をした後に実際にモデルを使ったトーン比較の映像を紹介していきます。で、今回用意したプロジェクトは2つあって、これは真っ黒から白までグラデーションになってるっていうシンプルなグレースケールで、これにソフトクリップの効果を与えていくと数値上どうなるのかっていうのを見てもらうと分かりやすくなるので、まずはそこから始めたいと思います。ソフトクリップっていうのは項目は4つあります。ロー、ハイと、これ LS って書いてあるんですけども、ローソフトでハイソフトっていう意味です。で、今この画面上にロー50、LS0、ハイ50、HS0 って書いてあるんですけども、これはここの数値をテロップとして表示しているものになります。で、今何もしてない状態なのでグラデーションが黒から白まで直線的に伸びてます。で、これにだんだんソフトクリップっていう効果を与えていきます。で、まずはローとハイっていうのをマックスに上げるとこうなります。で、ローはデフォルト値が50なんですけども、数値を上げていくと明るさの信号でいうとクリップする場所がどんどん高くなっていくってことですね。で、ハイライトの方は50から数値を下げていくほどクリップする場所がだんだん低い位置になってくるっていうことです。で、これはまだ普通に機械的にクリップしてる状態ですね。なのでグレースケールを見てもわかるんですけど、ここら辺にこう筋が出てるみたいな感じになってますよね。こうトーンをぶつ切りにしている状態っていうことです。で、これにソフトネスを加えていくっていうことですね。で、これが今ソフトネスを 50% かけたらこうなるっていうのが今の状態ですね。先ほどの比較で言うと、この直線的なカーブがこれぐらい滑らかになるってことです。要は映像信号をクリップしながらその境目をグラデーションで柔らかくしていく効果としてはこういうことが裏で起きてます。で、これを実際の映像に当てはめてみるとどうなるかっていうのを見ていきたいと思います。これぐらいのコントラストのものがあるんですけど、この印象をそのまんまにもうちょっとローコントラストにできないかっていうアプローチをやっていくわけなんですけども、まず初めに思いつくのは、まあコントラストの話だからプライマリー調整のコントラストの部分、ここを調整すればコントラストは柔らかくなるはなるんですけど、どういう風になるかっていうとこういう感じになります。元がこれでコントラストっていう数値を柔らかくしていくとこういう状態になります。この波形の動き見てもわかると思うんですけども、ハイライト、暗部で中間域っていうのは割と肌色の部分なんですけど、それぞれ全体的に真ん中に寄ってってるコントラストっていうパラメーターを使うとこういう感じになります。で、もう一つの考え方としては、トーンカーブを使ってローコントラストにするとどうなるか。こんな感じでハイライトをちょっと抑えて、で、暗部の方もちょっと持ち上げてみたいな。で、これをやることでもコントラストは柔らかくなるんですけども、これをやるのと、このコントラストのパラメーターで動かすのはもうほとんど変わりがないっていう状態になるんですよね。元素材に対してこう、映像全体的に中間域も含めて柔らかくなる。まあこれはこれで表現の一つとしてあるんでいいとして、じゃあもっとこの顔とかこの髪の感じとか、ここら辺の雰囲気はそのまんまにもうちょっとコントラストだけ弱くできないかっていうことで、ソフトクリップを使うとこういうことができます。これが元で、これが今、これが元映像で、ソフトクリップを使うとこうなります。逆にコントラストで調整するとこうなります。差がお分かりになりますかね。顔の部分に関してはトーンの感じっていうのはあんまり変わってないんですよね。ハイライトと暗部の感じだけは変わってる。片やこのコントラストとかトーンカーブでやっていくと全体的に柔らかくなる。で、何が正解で何がいいとかはないんですけども、映像全体をどうしたいかでこの方法論を使い分けるっていうことで覚えておけばいいのかなという感じがありますね。